人事評価制度とは、種類や評価基準、効果的な人事評価制度の作り方を紹介。社員を評価するには、能力やスキルだけでなく、会社への貢献度を加味して判断することが重要です。しかし、実際にどのような基準で社員を評価すればよいのか、評価制度をどう改善すべきかわからない、と悩んでいる方も多いのではないでしょうか。この動画では、人事評価制度の評価項目の考え方、成功のためのポイントなどについて解説します。4分半ほどで解説しますので、ぜひ最後までご覧ください。人事評価制度とは、人事評価制度とは従業員の業績や能力を評価し、その結果に基づいて報酬や昇進などを決定する制度のことです。目標達成に必要な人材を確保し、従業員のモチベーションを高め、人材育成につなげることが目的とされています。人事評価制度のメリット。モチベーションの向上につながる。従業員はフィードバックを得ることで改善に取り組み、成長や達成感を得ることができます。また報酬や昇進のチャンスが与えられることで、仕事に対する取り組み姿勢が改善されやすいです。給与、役職を決める基準になる。人事評価制度を導入することで公平性が担保され、従業員は評価に基づいた適切な報酬を得ることができます。また昇進、役職の決定も適材適所の人事配置が可能となります。人材育成として効果的。人事評価制度は従業員の能力やスキルを評価するため、人材育成にも効果的です。適材適所な人事配置の実現。適材適所に配置された従業員は成長ややりがいを感じることができ、組織としても人材の有効活用ができます。企業理念やビジョンが社員に浸透する。評価項目に企業理念やビジョンを組み込むことで、それらが社員へ浸透することが期待できます。人事評価制度のデメリット。イノベーションが起きにくくなる。人事評価制度に画一的な評価を用いることにより、似たような人材、仕事の仕方に偏り、新たな発想や動きができにくくなる可能性があります。評価に影響しない業務がおろそかになる。人事評価制度があることで、評価に影響しない業務がおろそかになる恐れがあります。評価者の裁量任せになりやすい。人事評価制度は評価者の裁量によって評価が左右されることがあります。評価に不満が発生する場合がある。人事評価制度によって報酬や昇進などの重要な意思決定が行われるため、評価基準やプロセスが不透明であった場合、評価に対して不満が出る場合があります。設計にノウハウが必要とされる。人事評価制度は評価基準やプロセスなど細かい設計が必要となりますので、導入が難しい場合があります。人事評価制度の運用を成功させる4つのポイントとは、 1. 明確であること、 2. 具体性があること、 3. 絶対評価であること、 4. プロセスを重視していること。社員から不満の出ない最高の人事評価制度を作るために、人事評価制度は誰にでも分かりやすい、納得感のあるものでなければなりません。長期的に運用でき、変化にも対応できるシステムであることも重要です。動画下の記事では、人事評価制度を成功させるポイントや人事評価シートの作り方、書き方のコツなど、より詳しく解説しています。また記事下よりおすすめのお役立ち資料を無料でダウンロードできますので、経営者や管理者、人事担当者はぜひご覧ください。ご視聴ありがとうございました。